さて、草津温泉の湯畑にやってきました。これお盆に行ったんですけど、さすが草津だなと、世界中から観光客の方集まって、小雨でしたけど大勢の方で賑わってました。草津温泉の動画は、こちらとかありますが、動画リスト作ってるので、この動画の概要欄からご覧ください。さて、小雨降る中、湯畑を散策して、そろそろ時間が、5時過ぎですね。ということで、夕飯場所に向かいます。こちらがその夕飯場所の、鳥彦さんですね。なんかこう味のある看板ですよね。それでは、鳥彦さん、5時半からオープンで、ちょうど今5時半なので、行ってみたいと思います。あ、大将が支度してますね。ちょうどね、おかみさんがのれんを出してました。それでは行ってみたいと思います。あ、すいません。じゃあお邪魔します。はい、失礼します。店内に入ってメニュータイムですね。さて、メニューを見ます。まずは鳥彦さんと、店名書いてました。そしてこちらですね。名前が鳥彦さんだけあって、鶏メニュー、あととんかつ、これ焼き鳥丼ですね。大人気な。あ、外に浴衣の方歩いてて、風情がある雰囲気で、夕飯いただきます。定食屋さんなんでオムライスなんかもありますね。どれもね、美味しそうですよ。ということで、この鳥彦さんで一番人気のこちらですね、焼き鳥丼をオーダーしてみました。これいろんな口コミでこの焼き鳥丼が美味しいと、しかも湯畑の近く、湯畑から多分3分か4分ぐらいですけど、湯畑近くなのに、金額が観光地価格じゃなくてコスパが抜群だという口コミを見たので、この焼き鳥丼をオーダーしたいと思います。オーダーして10分ぐらいでやってきたのがこちらです。鳥彦さんの焼き鳥丼です。もうね、蓋が閉まってますけど、いい香りがしてるんですよ、焼き鳥の。そしてこちらですよ、これが焼き鳥丼です。もうね、蓋開けたらいい香りがもっと倍増してますね。拡散してます。とってもいい匂いです。それでは、鳥彦さんの焼き鳥丼いただきます。こんがりと焼かれてるんですよね、いい香り。この厚みがちょうどいいですよね。皮がカリッとして、もう中むぎゅっとして、肉汁がすごいですよ。で、ほわほわに焼かれてるんですよね。ほんと柔らかいですよ。いや、これとっても美味しい。タレがね、ちょうどいいんですよね。輪郭がはっきりしてる醤油ダレで、気持ち甘いんですよね。そのタレが絡んだご飯が至福の美味しいタレ染みご飯ですね。これめちゃくちゃ美味しいですよ。香ばしく焼かれた焼き鳥に七味をかけていただきます。そう、このね、豚汁もね、野菜たっぷりで美味しかったんですよ。大根とじゃがいもだったかな。野菜の旨味を生かした薄味で、とっても美味しい、この焼き鳥丼に合う、味噌汁でした。この大根がね、ホクホクなんですよ、柔らかい。そしてこのじゃがいも、これもホクホクで美味しいです。そしてその美味しい味噌汁から七味かけた焼き鳥ですね。この焼き鳥がね、ほんと香ばしいんですよ。鶏本来の香りと、そしてジューシーさ、肉汁たっぷりですね。このタレ染みご飯が止まらない美味しさなんですよ。このタレ染みご飯がね、ほんと美味しいんですよ。今からでもまた食べに行きたくなる、美味しい一杯でした。小鉢に添えられているこちらはお漬物ですね。彩りがいいですよね。きゅうりの緑と紅生姜の赤とたくあんの黄色ですね。ちょっと取れないですね、取れないですね。あ、取れた。きゅうりのぬか漬け、もうね、みずみずしいですね。いや、美味しい。きゅうりの香りがね、とってもフレッシュです。そのお漬物からタレ染みご飯ですね。もう至福のスパイラルにしたいぐらいですね。いや、美味しい。本当美味しいですよ。さて、締めはもう七味をね、たっぷりかけて、ちょっとピリ辛でね、いただきたいと思います。これがまた美味しいんですよね。ほんとね、外はカリッとして香ばしい焼き目がついて、中はね、ほわっとしてジューシーで肉汁たっぷり。ほら、これとっても美味しいですよ。鳥彦さんのとっても美味しい焼き鳥丼でした。さて、焼き鳥丼を食べたら、お宿に戻って、夕風呂ですね。夕風呂、こちらが夕風呂です。ヒノキの風呂に、草津湯畑源泉かけ流しですね。オーバーフローもたっぷりです。ちょっと暑いんでね、かき混ぜて入りたいと思います。ということで、鳥彦さんのとっても美味しい、焼き鳥丼でした。それでは、ご覧いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。失礼します。